皆様こんにちは、セリナです。今回は、ディオール、ルージュディオールオンステージ、シャネル、ルージュディオウルトラトニュ、RMK、デューイメルトリップカラー、デパコスの落ちないリップ3種類を徹底比較していきます。こちらのチャンネルでは、メイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定、16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私が、パーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。ディオールからも落ちないリップが登場して発売直後からすでに大人気になっていますよね。今回はデパコスの中で落ちないリップとして人気のシャネルと RMK、ディオールの塗り心地、質感、仕上がり、色移りについて、そして飲食しながら6時間過ごした後の色持ちについてを徹底比較していきますので、少しでもリップ選びの参考になれば嬉しいです。ディオールの新作リップについては前回の動画で全色レビューもしておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。今回比較していくアイテムはこちら。ディオールルージュディオールオンステージ168コッパーアトラクションシャイン、シャネルルルージュディオウルトラトニュ69テンダーベージュ、 RMK デューイメルトリップカラー03シャイハートです。それではディオール、シャネル、RMK の落ちないリップのそれぞれの塗り心地、仕上がり、ティッシュへの色移り、そして飲食をして6時間過ごした後の色持ちを比較していきたいと思います。まずは塗り心地についてです。ディオールから塗ってみたいと思います。ディオールはこんな感じで、何も塗っていない唇の上でもスルスルと伸び広がってくれます。発色はしっかりですが、滑らかで適度なオイル感もあるので、ツヤ系の保湿リップのような感覚で使えます。唇の上にのせるとこんな感じです。程よくオイルっぽさも感じられるような滑らかな塗り心地なので、乾燥が気になる時でも唇全体にムラなく伸び広がってくれます。程よい膜感もあるので、唇全体を覆ってくれるような保湿感もあります。落ちないリップというよりも、ツヤ系の保湿リップのような塗り心地です。仕上がりについては、元の唇の色素をしっかり覆ってくれるような高発色タイプです。淡いカラーやナチュラルなベージュ系カラーでも元の唇の色素と混ざる感じがしないので、高発色なリップをお探しの方にとてもおすすめです。塗りたては光を反射するような光沢感と強いツヤ感がとても綺麗です。香りについてはローズとバニラをほんのり感じられるような香りが結構強めにする印象です。香りが苦手な方には少し注意が必要かもしれません。続いては RMK です。まずは塗り心地から見ていきたいと思います。RMK もディオールと同様かなり滑らかな塗り心地です。ディオールよりも軽やかで水分が多めに感じられるので、唇にしっかり潤いが与えられている感じがします。RMK は唇の上にのせるとこんな感じです。RMK もかなり滑らかで乾燥が気になる状態の唇の上でもスルスルと伸び広がってくれました。ディオールは膜感があり唇を覆ってくれるような保湿感。RMK はみずみずしく唇に馴染むような保湿感があるので、唇のパサつきや皮むけが気になるときは RMK の方がより塗りやすいんじゃないかなと感じました。仕上がりについてはこんな感じで、みずみずしいからかうるっとした濡れたようなツヤ感を楽しめます。こちらも元の唇の色素をしっかり覆ってくれるような高発色タイプですが、ディオールと比較をすると若干抜け感がある印象です。香りについては無香料タイプなので、香りが苦手な方にも安心して使いやすいと思います。最後はシャネルです。まずは塗り心地から見ていきます。シャネルはマットのリップカラーとグロスが 2in1 になっているタイプで、まずリップカラーを塗って少し時間を置いてからグロスを重ねるとより落ちにくくなるタイプです。まずはリップカラーから塗っていきます。リップカラーはこんな感じで、最初はみずみずしいですが、時間が経つと唇にしっかり定着するタイプです。適度に深みがあるカラーなら、一度塗りでもこんな感じでしっかり発色してくれます。マットカラーを均一に塗ったら1、2分ほど時間を置きます。表面が乾いたら、反対側のグロスを重ねていきます。
マットカラーだけだとかなり乾燥が気になりますが、上からこのグロスを重ねるとかなりしっとりしていて滑らかな唇になります。このグロスはツヤがかなり強いのに全くベタつき感がなくて、バームのような滑らかなテクスチャーで個人的にはとてもお気に入りな塗り心地です。1、2分置いてマットカラーをしっかり乾かした後なら、付属のブラシにも全く色移りはしません。シャネルは唇の上にのせるとこんな感じです。マットのリップカラーのみだと唇にピタッと密着するので、唇の水分が奪われて乾燥する感じがかなり気になりますが、リップカラーが乾いた後に上からグロスを重ねれば、ベタつかない滑らかなバームで保湿したような高い保湿力が得られるので、この2つを組み合わせて使うと乾燥も気にせずに過ごすことができます。仕上がりについてはこんな感じで、リップカラーはしっかり唇の基礎は覆ってくれますが、厚塗り感が出ずに馴染んでいて、上から重ねたグロスで立体的なプルンとした唇を演出してくれます。ふっくら立体感のあるリップに仕上げたい方にかなりおすすめです。香りについてはバニラ系の香りが結構強めにする印象です。塗り心地を比較すると塗りたての状態は3つとも乾燥感が気にならないです。ディオールは唇を膜で覆うような保湿感。RMK はみずみずしくて軽やか。3つの中で一番負担感のないつけ心地。シャネルはリップカラーのみだと乾燥が気になりますが、付属のグロスを重ねることでしっとり保湿されます。シャネル、RMK、ディオールの順で保湿力が高いイメージです。仕上がりについては3つともツヤが綺麗で、ツヤの種類がそれぞれ異なる印象です。ディオールは光を反射するようなツヤ、唇の色素をしっかり覆う高発色タイプ。RMK はみずみずしいツヤ感と絶妙な抜け感が残る印象。シャネルは立体的でプルンとしたツヤ感が特徴的です。では、それぞれのリップの色移りについてを比較してみたいと思います。まずはディオールです。ティッシュオフをするとこんな感じで、かなりしっかりティッシュに色が移ります。ディオールはカップや食器、ティッシュなどへの色移りが結構気になるタイプです。ただ、ティッシュオフ後の唇はこんな感じで、塗りたてよりも若干ツヤ感と色味が抑えられる感じはしますが、唇にしっかりカラーが定着している感じはします。ディオールは色移りしにくいタイプというよりも、唇にしっかり色が残ってくれるタイプのリップをお探しの方に特におすすめな印象です。では、ティッシュオフしてみたいと思います。ティッシュオフをするとこんな感じです。RMK もティッシュやカップ、食器には少し色移りが気になりましたが、みずみずしいからかディオールよりもべったり色がつく感じは気にならなかったです。そしてティッシュオフ後の唇はこんな感じで、塗りたてよりもカラーが薄まる感じはしますが、ツヤはきちんと残ってくれます。RMK はツヤをしっかり持続させたいという方におすすめな印象です。そしてティッシュオフをすると、さらにこのリップのみずみずしさが際立って、唇への負担感がかなり少なく感じます。落ちないリップ特有の乾燥感や重さが気になるという方にも安心して使いやすそうです。では、ティッシュオフをして色移りを見ていきます。ティッシュオフをしてもこんな感じで、上から重ねたグロスはつきますが、カラーは全くつかないですよね。そしてティッシュオフ後の唇もこんな感じで、塗りたてよりもグロスのツヤ感は若干抑えられた感じはしますが、それでもしっかりツヤが残っているのと、ベースのリップカラーは全く薄まっていないです。シャネルは色持ちのいいリップをお探しの方にはもちろん、カップや食器、ティッシュへ色移りしないタイプのリップをお探しの方にもかなりおすすめです。ティッシュへの色移りについては、ディオールは結構しっかりカラーが映る印象。RMK も色移りしますが、ディオールよりも控えめな印象。シャネルは透明のグロスのみ落ちる印象で、カラーは全くつかないです。シャネル、RMK、ディオールの順で色移りに強い印象です。では、これから約6時間ほど飲食しながら過ごして、色持ちについて見ていきたいと思います。はい、飲食をしながら6時間ほど過ごすとこんな感じです。ディオールは塗りたてがかなり高発色でツヤもとても強いので、塗りたてと比較をするとツヤ感や色味が抑えられている感じはしますが、それでもかなり色持ちがいい方だと思います。
輪郭だけが残ってしまったり、唇の内側が薄れてしまうということもなく、均一にカラーを保ってくれるような印象です。ただ、時間が経ってもティッシュやカップへの色移りは結構気になったので、色移りというよりも色持ち重視の方におすすめな印象です。ディオールは元々の色味自体も鮮やかなものが多いので、この鮮やかさをそのまま保ってくれるというところもいいポイントだなと思います。質感については、時間が経つと塗りたてのしっとり感は薄まって、パサパサに乾燥するほどではないですが、さっぱりとした印象です。では、上から塗り直しをしてみたいと思います。上から塗り重ねるとこんな感じです。高発色のタイプですが、残っているリップが弾いてしまったり、ムラになることもなく、綺麗に塗り重ねることができます。塗り直ししやすいところも使いやすいポイントです。ディオールは高発色なリップをムラなく持続させたいという方に特におすすめな印象です。では、6時間ほど飲食しながら過ごして、色持ちについて見ていきたいと思います。はい、飲食をしながら6時間過ごすとこんな感じです。軽やかな塗り心地とみずみずしい保湿感が持続してくれますが、色持ちもかなりいいタイプです。よく見ると唇の内側が若干薄まっている感じはしますが、それでもムラになる感じが気になりにくいのと、RMK は時間が経ってもツヤが残っている感じがわかりやすいと思います。そして時間が経つにつれてティッシュやカップ、食器への色移りも気になりにくくなったので、色移りを対策したい方はしっかりティッシュオフをして使うのがおすすめなんじゃないかなと思います。今回比較している3つの中で一番軽やかでみずみずしくて保湿系ツヤリップと変わらない塗り心地なのに、ここまで色持ちがいいのとツヤがしっかり残ってくれるのはかなり優秀だなと思います。最後に上から塗り直しをしてみたいと思います。滑らかで軽やかな質感なので、上から塗り重ねてもムラになることなく綺麗に復活してくれます。では、飲食をしながら6時間ほど過ごして、色持ちについて見ていきたいと思います。はい、飲食しながら6時間過ごすとこんな感じです。上に重ねたグロスは完全に落ちていますが、ベースに塗っているリップカラーはしっかり色が残ってくれていると思います。よく見ると若干唇の内側はカラーが取れている感じはしますが、ムラになる感じなどは気になりにくいです。上のグロスが取れてリップカラーのみの状態になっても、カップや食器、ティッシュへの色移りは全く気にならなかったので、この色持ちの良さだけでも十分ですが、色移りしにくいのもとても優秀だなと感じます。グロスが取れることで少し唇の乾燥感は気になりますが、こまめに上からグロスを塗り直せば過ごしやすいんじゃないかなと思います。では最後に上からグロスを塗ってお直ししてみたいと思います。上からグロスのみを塗ってお直しするとこんな感じです。グロスを重ねることでしっとりした保湿感が復活するので、乾燥も気になりにくいです。ツヤが足されることで内側が少し薄まっていたのも全然気にならなくなりますよね。リップカラーの色残りはかなり優秀なので、ツヤ感や保湿感を持続させたい方は、こまめにグロスのみを塗り直すのがおすすめなんじゃないかなと思います。色持ちについて比較するとこんな感じです。個人的には3つともかなり綺麗に保ってくれる印象でした。それぞれの違いとしては、ディオールは鮮やかなのに一番ムラなく均一にリップが残ってくれる印象。RMK はツヤ感が一番綺麗に残ってくれる印象。シャネルは唇にしっかり定着しつつ、時間が経っても全く色移りしないところが魅力的な印象です。保湿感の維持については RMK、ディオール、シャネルの順でしっとり感が続く印象でした。RMK は塗りたての軽やかさとみずみずしさが長時間持続する印象。シャネルはグロスが落ちると少しパサつきが気になりますが、グロスを塗り重ねることで高保湿感が復活します。ディオールはこの2つのちょうど中間的な印象です。はい、ではこんな感じでディオール、シャネル、RMK のデパコスの落ちないリップ3種類を徹底比較していきました。3つとも飲食をしても長時間過ごしてもかなり色持ちがいい方なんじゃないかなと思います。それぞれに塗り心地や質感、仕上がりの違いがあるので、ぜひお好みのリップを見つけてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。